ローンサービス読んだんですけど、場所どこですかって山の上ですって言うぐらい言われるんで、相当時間かかって、で結局朝のやつは間に合わなかったんですけど、ほいたら、ようやく12時頃着いたから、それで、またここの時間ちょっとだけ空いてますってことだったんで、でこっちにちょっと回してもらったんですけど、すいません。ここは毎年、この毎年というか毎回、出させてもらってます。では1曲目とりあえずいきます。歌謡曲多いんですけど、最近中森明菜さんが、また復活するっていうことを聞いてますんで、それはちょっとね、これ今日初めてなんですよ、本邦初公開から、やってみます。甘く走る
ここのね、何でも発表会を出させてもらったんですけど、大抵ね、お客さんがいない時に出させてもらったんですよ。まだ今日も朝早くね、誰もいない時にやるということで、お客さんがいるということを想定してなかった方なのでね、すごくプレッシャーがあるんですけど、3曲だけちょっとやらせてもらいただきます。次、薬師丸ひろ子さんのね、ダブルの悲劇という、曲で、これもね、ギターでやる人少ないんですよ。結構難易度が高くて、で、お客さんいないということで、練習曲でやるかと思ったら、ちょっとプレッシャーなんですけど、やります。薬師丸ひろ子さんのダブルの悲劇という曲を。落ちると思います。
ショックでね。ありがとうございました。よかったと。ありがとうございました。猫さんでした。